ありがとうございます。 店だったらしいな。だがある日、家内が店番中に倒れてしまってな。発見が遅かったせいで、そのまま死んじまったよ。上事で、最後まで店の心配をしてたらしい。その時俺はといえば、家内を置いて外で遊んでた。最低だよな。俺が殺したようなもんなんだ。 店にいればあいつは助かったはずなのに、その死に目にも会えねえなんて。ゴミさん、それからなんとか一人で店を続けていたんだが、客に商品を渡す時にふと思っちまったんだよ。この質草はあいつが鑑定したものなんじゃないかってな。そう考え始めたら、この中にあるものすべてに 家内の魂が宿っているように思えてきてよ。それ以来、何かを捨てるのが怖くなった。あいつごと捨ててしまうことになるんじゃねえかと考えちまうんだ。そして気づいたら、この有様さ、商品なんて言っていたが、売る気なんかさらさらねえ。俺だってダメなことぐらいわか。あいつが<笑>あんたの気持ちはわかった。だがよ、 あんたの嫁が、俺は既得を2人で嫁さ、このゴミさん。<笑>業者の方は手配しておきました。近々撤去作業が開始されます。ごめんは、それでこの店。 家内が守ってくれた。<笑>春日社長は昇進。<笑><笑>じゃあ俺は、はい、それで。
お前の背中は大層な入れ墨が入ってたじゃねえか。ありゃ竜か。いや、ありゃ竜じゃねえ、竜魚だ。遊魚。うん、本当は竜を掘りたかったんだけどよ。え、なんで竜を掘らなかったんだよ。竜ってのはうちらの世界じゃ一流の極道の象徴みたいなもんなんだ。 俺みたいなペーペーが軽々しく背負えるようなもんじゃねえ。そんなに見てもなんのこと。およ、おい来た。なめんなよ。俺の番だな。暗い。頼む、この通り。 Nah.
やめんなよ。
ありがとうございます。 待てよ。
よく寝たわ。ん?よくわからん昔の映画に心地いい低音、そして絶妙なシートの硬さに暗い空間、睡眠不足解消にはもってこいだね。だな。大学の授業休校になったらまた来るわ。映画の内容は全然覚えてないけど。あ、それは俺も。 映画さ。つうことは昔の映画を上映してる映画館か。はあ、うちは民施設じゃないってのに失礼しちゃうよ、ほんと。名作なのにな。あ、お兄さん、よければ映画見ていきませんか。 時代を彩った数々の名作映画を上映していますよ。え?ああ、いや、暗い中で小難しい映画とか見てると俺も眠くなっちまうんだよな。そうなったらなんか申し訳ないっつうか。大丈夫ですよ。古い映画イコール難しい映画ということはありません。 SFや恋愛、サスペンスなど馴染みやすいジャンルの映画だって数多くあるんです。最新の映画に負けずとも劣らないくらいの迫力や手に汗握るシーンの数々がたくさんあります。へえ。CGがない時代の映画なんて本当にセットを大爆発させたりしているので迫力の質も違うんです。 それが逆に新鮮っていうか、そんな感覚がきっとあなたを成長させてくれますよ。ああ、そういうもんか。それにしてもあんた本当に映画が好きなんだな。目がキラキラしてるぜ。<笑>まあ仮にも名画座の支配人ですからね。今この多様化した時代を生きる人たちに 昔の名作映画に触れてもらって少しでも感動を与えられたらと思うんです。忘れられた名作ってちょっと寂しいじゃないですか。エンターテインメントである以上仕方ないことかもしれませんが、時々はそんな映画を思い出してもらいたいんです。なるほど。それでこの名画座ってわけか。はい。この海猫座は 老若男女それぞれが感動を体験できる場であってほしいんです。まあ中には眠ってしまわれる人もいますが。<笑>そうだ、せっかくの機会ですし、ぜひお客さんも見ていってくださいよ。初めてのようですし、初回はサービスしちゃいますよ。え、いいのか。ええ。 まずは海猫座の良さを知っていただきたいんです。それじゃあせっかくだし見ていこうかな。かしこまりました。それ。 これから上映するのはロボットコックという クッキング系アクション映画の金字塔なんですよ。何度見てもいい。へえ。って、あんたも一緒に見るのかよ。当たり前じゃないですか。好きな時に好きな作品を見られるのが支配人の特権なんですから。あ、そう。 始まりますよ。上映中の居眠りなんてもってのほかですからね。素晴らしい映画を制作してくれた方々に敬意を払わないといけません。私から言わせてもらえば、瞬きすらももったいないですよ。お、おう。うん。やべえ。 とは言いつつ、この空間が妙に居心地が良くて、なんだか眠たくなってきちまった。だが、せっかくの支配人の行為を無下にするわけにもいかねえ。
寝ちゃダメだ。私には記憶はない。何のために生まれたのか、家族も友も愛する者もわからない。だがこれだけははっきりとわかる。私は料理のために生きるのだ。なんか急に眠気が。なんとか耐えられたな。必殺リョウギャラクシーエクストリームフランベ。やっぱ映画館って眠くなるわ。面白かったな。ようやくラストシーンだな。この味、温かい母さんの味、思い出したぞ。この隠し味は塩だ。母さんの秘伝のレシピ、しかと受け継いだ。これからも俺は料理に生きる。面白かったな。ふう。なんとか眠らずに見ることができたな。しかしいい映画だった。映画の良し悪しに古いも新しいもないんだな。ちょっと感動しちまったぜ。この名画座がなければこの先もずっと見ることはなかったんだろうな。
多様化した時代を生きる人たちに昔の映画を通じて感動を与えたいか。他にも映画やってるみたいだし、これからもまた時間を作って来てみるとするか。今日はありがとうな、支配人。って、お前が寝るんかーい。クリスマスに社員旅行で温泉なのに、僕だけノルマ未達だから仕事だなんて。なんだこの音、こんな時間に会社に人なんて。まさか産業スパイ。なんか急に眠気が。なんとか耐えられたな。くらえ、ランケーブルトラップ。って、ああ、避けられた。じゃあ次はこれだ。給湯器熱湯攻撃。やっぱ映画館って眠くなるな。
白かったな。ようやくラストシーンだな。やった、産業スパイを捕まえたぞ。僕だってやればできるんだ。早くこの話をみんなにしてやりたいな。あ、社長、僕やりましたよ。産業スパイから会社を。え、備品壊したから減給？そんな。面白かったな。まあまあだな。おう、またよろしくな。強くなっちまったか。行くぞ。
待て。すまんな。あの。なあ。ダメだ。 私は翔太を守りたいだけなのに。ちょっとは落ち着いたかよ。あのプレゼントは翔太が誕生日だったと知っておっさんがあげたんだ。ただの善意だよ。誕生日？あんた自分の子供の誕生日も忘れちまってたのかよ。それでよくおっさんを責められるな。 違うんだよ。お父さん、お母さんがいなくなってからすごいお仕事頑張ってて、だから忘れちゃうのも仕方なくて。いや、どんな理由があれど子供の誕生日を忘れるような親は親失格だ。お父さん、お母さんを病気で失って以来、お前に不自由させないために必死になって働いてきた。 全てはお前のためだと思って。だがそれは間違っていたのかもしれない。わしとあんたは似ているかもしれんな。え？実はわしもこうなる前は家庭を持っていてな、翔太君みたいな 可愛い息子もいたんじゃ。わしは貧乏な家で育って苦労をしてな。だから自分の子供にはそんな思いをさせまいと朝から晩まで働いたんじゃ。家庭も顧みずにな。そして家族に愛想を尽かされ、結果このざまじゃ。
本当に大切なものを見誤ってしまったんじゃな。人生には失敗がつきものじゃ。だが取り返せる失敗と取り返せない失敗がある。あんたはわしとは違う。まだチャンスがあるんじゃないのか。チャンスか。お父さん、その本棚いいの？何がおかしい？本を買うんだから本棚は必要だろ。よく見たら悪くない本棚だ。お父さん、これは迷惑料だ。取っておいてくれ。さっきはすまなかった。かけてみるとするよ。あんたの言うチャンスとやらにね。いい本を選んでやってくれ。もちろんだ。おじさんたち、どうもありがとう。本棚、僕一生大切にするからね。ああ、お父さんと仲良くな。うん、それじゃあ。よかったな。ああ、前にホームレスのプレゼントなんか誰も喜ばねえとか言ってたけどよ、ありゃ間違いだぜ。おっさんが渡したものは汚くも臭くもねえ、愛のこもった最高のプレゼントだよ。男の前にあるのは、さあ行こうか。
つく顔したんな。かかってこい。ほい、来た。してみろ。じゃあ、ごめん。とっておき。やってみろ。俺の番だな。逃げるなら今のうちだ。かかってこいや。やんのか。痛めつけてやっちゃうよ。どうするかね。ほら来いよ。それだ。俺の番ね。行く。よし。行くぞ。よっしゃ。勝ちだ。一つ上の男。
ろよ。これで行くぞ。どうすっかな。伏せてやるよ。なめんなよ。強くなった気がするぜ。腰が張るぜ。待てよ。見つけたぞ。ちょっと待ってねえぞ。おい
きた。ほら来いよ。こっち見ろ。やってみろ。退屈のようだ。こっち見ろよ。なめんなよ。俺の番だな。やめんな。来い。どうした？見せてやるよ。これだ。やんのか。行くぞ。決めるぜ。こっち見ろ。どうするかね。ほら来いよ。俺の番ね。退屈な野郎だ。おい、おら。なめんなよ。やってみろ。どうした？これは邪気。ナイスの野郎だ。放射しねえぞ。決めたよ。よし、行くぞ。やってやるぞ。おい、見せてやるよ。してみろ。おい、来た。
ありがとうございました。
がとうございました。休もうぜ。いやよ、お前の背中は大層な入れ墨が入ってたじゃねえか。あれは竜か。いや、あれは竜じゃねえ、流魚だ。流魚。ああ、本当は竜を掘りたかったんだけどよ。え、なんで竜を掘らなかったんだよ。竜ってのはうちらの世界じゃ一流の極道の象徴みたいなもんなんだ。俺みたいなペーペーが軽々しく背負えるようなもんじゃねえんだよ。へえ、そういうもんなのか。まあでも流魚ってのもなかなかかっこいい。いいか。だろう？俺も気に入ってんだ。いつかすげえ男になってよ、この流魚を流以上に輝かせてやりてえって今はそう思ってんだ。
心意気じゃねえか。なら、そのためにはひとまず職くらい見つけねえとな。だよな。すまねえな、流魚ちゃん。気に食わんか。足上に敬意を払う。おい、来た。うわ、ほら来いよ、ザコ。俺の番だな。